朝鮮半島から南西に約 130km 行った海に浮かぶ韓国最大の島、チェジュ島。韓国最南端にあり、比較的温暖な気候で、透明度の高い海などがあることから、現在では韓国のハワイと呼ばれ、リゾート地として知られている。しかし、この島では1980年代末の韓国社会の民主化までの長い間、タブーとされ、国により隠されてきた暗黒の歴史が存在する。その暗黒の歴史とも呼ばれるのが、チェジュ島 4.3 事件。実はこの事件、我々日本にも大きく影響を及ぼしています。これは、チェジュ 4.3 事件、真相究明及び犠牲者名誉回復委員会が2002年に犠牲者審査を開始して、2014年5月23日までの12年間で確定できた犠牲者の票。最低でも約1万4000名の犠牲者が確定していて、その他の統計資料なども合わせると、確定されている犠牲者以外にも3万人の人命被害が推定されます。また、中山間地域の村は 95% が燃えてなくなりました。もともとその村に住んでいて、運よく命が助かった人々も、多くの犠牲が出たその場所に戻ることを望まなかったりと、それらの村や跡地は復帰することなく廃墟になり、失われた村として今現在もチェジュ島には多く残っています。そして、このとんでもない事件から逃れるために、多くのチェジュ島民は日本へ渡りました。これはもはや難民です。まあ、中東のニュースとかでね、よく出てくる難民ですね。まあ、中東とかですね、あとは南米からアメリカへとか、まあ、ヨーロッパでもそうなんですけど、そういったところっていうのは大体ですね、陸続きになってるんですね。なので、まあ、国境を越えて難民たちがこう助けを求めてやってくるって感じなんですけど、まあ、日本は言っちゃえば海に囲まれていて孤立してるんですよ。なので無縁の話かと思えば、まあ、実はですね、韓国から日本に多くの難民がやってきていた様子です。これはコー・テアス氏が作成した2010年末における在日コリアンとチェジュ島出身者の人口。まず韓国・朝鮮が本籍である人口が最も多いのが近畿地方で約23万人、全体の 40% を占めています。その近畿地方の中で最も多いのが大阪で約12万6千人。朝鮮半島をルーツとする人が全国で最も多い町が大阪ということ。さらに見ていくと、大阪におけるチェジュ島を出身とした人口が約5万人なので、大阪では韓国、朝鮮が本籍である人口のおよそ 2.5 人に1人はチェジュ島出身者ということ。これらのチェジュ島出身者が多いのは、大阪とチェジュ島が定期船で結ばれていたなどの理由もありますが、4.3 事件が発生したチェジュ島から命がけで日本へ逃げてきた人も少なくありません。ではそんな故郷を捨てるほどの 4.3 事件とはどんなものだったのか、またこの 4.3 事件はなぜ起こってしまったのかというところを深掘りしていきます。 4.3 事件の開始。1948年4月3日の深夜2時、共産主義勢力の南朝鮮労働党の作戦が開始されます。彼らが組織した350名の武装隊は警察署など敵対する国家の施設を襲撃しました。当時、朝鮮半島の南を統治していたアメリカはこれに対抗。警察をはじめ、西北青年会の団員もチェジュ島へ応援と増員として送り込みました。この西北青年会っていうのは反共産主義団体です。もともと彼らは共産主義であるソ連が統治していた朝鮮半島の北側、現在の北朝鮮から逃れてきた人たち。ソ連が統治していた朝鮮半島の北側は社会主義により強制的に国民が持つ土地などの資産を国が没収。彼らはこういったやり方を実際に経験して、それに納得がいかず南へ逃げてきているので、他の人よりもこの共産主義に対して強く抵抗するといった事情があります。アメリカ軍はさらにモスルポ駐屯国防警備隊第9連隊に事態を鎮圧するように指示しました。ただこの第9連隊は警察などよりも民族意識が強かったこともあり、一部の極端な考えが衝突を起こしているが、同じ民族なのだから平和に解決しようと、共産主義勢力の武装隊と平和的解決方法を模索しました。なんとこれにより平和交渉が成立。72時間以内の戦闘中止、武装解除と下山が行われれば責任は問わないなどの取り決めがされました。ただアメリカ軍によってこの平和交渉は無視され、事件はこじれていきます。
4.3 事件勃発後、アメリカ軍のホッジ司令官は事態鎮圧のため参謀部のシェーベ中佐をチェジュ島に送ります。シェーベ中佐は作戦を終え帰還、そして次のような報告書を提出しました。米第59軍政中隊長がチェジュ島の兵力を確実に統率すれば、現在の駐屯兵力だけでも状況を沈静化させるのに十分である。共産主義者たちとゲリラ勢力がオルム軍にいるので、彼らを鎮圧するためには迅速で活発な作戦が求められる。現在の駐屯勢力だけでも状況を鎮静化させるのに十分であるという報告は、ホッジ司令官に武力鎮圧を決定させる報告となりました。またアメリカ軍は平和交渉の破棄や武力鎮圧の決定だとなるような印象操作による作戦も行いました。メイデイオンチェジュドという映像記録には、共産主義勢力の武装隊が村を燃やしているといった様子が撮影されています。がしかし、これらの真実はアメリカ軍、つまり国家側が起こしたもの。暴徒化する共産主義勢力の武装隊を武力によって鎮圧させるための理由付け、証拠として利用されました。平和交渉を破られ、次に起きたのが朝鮮半島南半分の単独選挙。この単独選挙とは、アメリカ統治である朝鮮半島の南側だけで国家を樹立させようというもの。ただこれには思想関係なく多くの人が反対しました。理由はですね、朝鮮半島が永久に南北に分断されることになってしまうからです。もちろん共産主義勢力の武装隊も猛反発、選挙事務所などを襲撃し選挙を妨害していきました。チェジュ島民も多くの人たちが朝鮮半島の分断となる単独選挙に反対していたので、武装隊に同調し選挙を拒否しました。この共産主義勢力の武装隊と朝鮮半島の分断反対のチェジュ島民の選挙に対する同調は、敵対するアメリカ軍と国家側から見ると、多くのチェジュ島民が共産主義勢力に加わったとされ、武装隊だけでなくチェジュ島民にも強い弾圧がされていくことになります。そして朝鮮半島統一派の人々の願いも虚しく、朝鮮半島南側だけの単独選挙が行われていきます。アメリカと歩調を合わせて単独政府樹立を目指していたイースーマンが大統領となり、1948年8月15日に大韓民国政府が発足、朝鮮半島の南側だけで韓国という国家が誕生しました。なぜ事件が起きてしまったのか。ではなぜこの 4.3 事件が起きてしまったのかというと、この理由はですね、第二次世界大戦の後に発生した冷戦です。冷戦とは、アメリカを主体として資本主義、自由主義を掲げる西側諸国、ソビエト連邦を主体として共産主義、社会主義を掲げる東側諸国の対立です。朝鮮半島全体を見てみると、第二次世界大戦が終わり、日本統治から解放された1945年8月、ソ連は北側を、アメリカが南側を統治し、半島は南北に分断されました。そしてこの冷戦の構図がチェジュ島にもあったということです。資本主義、自由主義、単独選挙、単独政府を掲げるアメリカと韓国国家、共産主義、社会主義、南北統一を掲げる南朝鮮労働党とチェジュ島民。こういった時代背景と対立が、強い弾圧や報復を生み、多くの犠牲者を出すことにつながっていきます。大量虐から事件終結。アメリカの意思を引き継ぎ、新たに生まれたイースーマン政権は、さらに対抗勢力である武装隊とチェジュ島民に対して弾圧を強めていきます。第9連隊孫与ちゃん連隊長は次のような布告をしました。軍はハルラ山一帯に潜伏しながら、到底許し難い蛮行を敢行する売国激烈分子どもを掃討するために、10月20日以後、軍の行動期間中、全土の海岸線から 5km 以外の地点及び山岳地帯の無許可通行を禁止することを布告する。万一この布告に違反した者に対しては、その理由を問わず暴徒とみなし重処する。イースーマン大統領も1948年1月21日イースーマン大統領の国務会議発言、米国側では韓国の重要性を認識し多くの同情を表しているが、チェジュド・チョンナム事件の余波を完全に抜本削減してこそ彼らの援助は積極化するので、地方の金品を無心する輩及び窃盗などの悪党たちを過酷な方法で弾圧し、法の尊厳を明らかにすることが要請される。つまり 4.3 事件を鎮圧すればアメリカの援助を受けられるとイースーマンは考えており、またこれはアメリカとも示し合わせていた様子です。
こういった思惑によって大量虐殺となる焦土化作戦を行っていきます。この焦土化作戦は国家側の討伐隊が敵対する武装隊と島民の連携を防ぐため、中山間地域の村人を海岸エリアに強制的に疎開させ、人がいなくなった山エリアの村を焼き払うというもの。中山間地域の村を標的にした理由は、それらの村が共産主義勢力の武装隊の拠点となっていたためです。ただこの焦土化作戦を行っていた国家側の討伐隊の行動はエスカレートしていき、疎開令を呼びかけず村人が残っている状態で作戦を実行したりと、無差別の虐殺に形を変えていき、多くの住民が犠牲になっていきました。一方、共産主義勢力の武装隊も報復がエスカレートしていきます。国家側の駐屯地とされた村に対しては討伐隊に寝返ったとし、そういった村人たちを次々に殺害。また武装隊の食料が尽きると村人を殺害し、食べ物を略奪していきました。これらの被害についてアメリカ軍は1948年の1年間に 15,004 名の住民が犠牲になった、そのうちの 80% が討伐軍によって殺害されたと報告し、その後の調査でも犠牲者の加害別統計は討伐隊 84.3%、 武装隊 12.3% であるとされました。つまり国家側の討伐隊による犠牲者の方が圧倒的に多く、蓋を開けてみれば国家による大量虐殺という結果になっていました。さらには抵抗せずに出てくれば生かしてやるとして、多くのチェジュ島民が国家側の捕虜になり刑務所に送られました。その後 4.3 事件が解決しないまま朝鮮戦争が勃発。冷戦と同じような構造で韓国と北朝鮮の間で起きた戦争だったので、韓国国内では敵対する共産主義、社会主義への弾圧がピークに、抵抗せずに出てくれば生かしてやると言われ刑務所に送られた多くのチェジュ島民をはじめ、全国の刑務所にいた 4.3 事件に関連する人々は即処刑されました。犠牲者は最低でも3000名以上とされていて、彼らの遺体の多くは今もまだ発見されていません。強力な武力鎮圧や、冒頭でも出てきたチェジュ島民の日本への逃亡などで共産主義勢力の武装隊は壊滅状態に。1957年4月2日に最後の武装隊員が確保され、 4.3 事件は終結に至りました。ということで、今回は韓国では長らくタブーとされてきた事件、そして日本にも大きな影響を及ぼした 4.3 事件を深掘りしてきました。でですね、大阪市立大学の伊地知典子教授のね、論文にも書いてあったんですが、こういった戦争とか、ね、紛争とか抗争っていうのは立場によってね、見方がね、全然異なります。例えば今回の 4.3 事件で見れば、韓国国家側から見るとソ連とかね、北朝鮮みたいにああいうね、独裁政治になることを、まあ、拒む、そういうことを望む勢力を鎮圧するっていうのが正義です。で、逆にですね、南朝鮮労働党の正義っていうのはですね、まあ、アメリカ、統治されていたアメリカから自国を救う、南北を分断させずに、まあ、朝鮮半島っていうのは一つの国だっていうね、思いが彼らの正義です。なので、まあ、戦争とか紛争とか抗争ね、難しいところっていうのはね、こういうとこかなと思いますよね。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。